っさんがあいつのいとこね。あんたもデカチンなわけ？まあそれなりに。なら特別にこれ売ってやるよ。この辺の JK 大人気の超プレミアムなスペシャルカード。それは使ってみてのお楽しみ。金額分の価値は十分あるよ。さあいざ JK の園へ。これが女性が住まう空間か。あ、そこのおじさん、ばかり揃った JK 喫茶だよ。何？お宅に一人専属 JK がついて接客するの。ちなみにこれ使えるかな？え？へえ、おじさんがね。じゃあ特別席に案内するね。このカードを使ったお客さんだけ特別に少しエッチなサービスしちゃうよ。おお、マジでか。ねえねえ、特別に口でするサービスもあるんだけど、どうする？お願いします。飲んじゃった。みひろちゃん。おじさんのチンポ、超美味しかった。これ。当たりかも。おじさん、ちょっとこっち来て。ありがとう、おじさん。みひろちゃんと別れた俺はミラーハウスに入ってみた。ん？あれ、マジックミラーのはずだよな。もしもし、見えちゃってますよ。あ、やばい、バレちゃった。これ知ってる？おっさん、マジで私超ラッキーじゃね。ねえおっさん、そのカードちょうだい。いいもん見せてやるからさ。うん、一枚あげるよ。君、名前は？私はマリナだよ。じゃあしっかり見ててね。おっさん、ノリーナ。私も楽しくなってきちゃった。ここは図書室か。ここは何も展示とかしてませんけど。ああ、はい、お邪魔しました。ん？なんか落としたけど。はあ、そういうこと。おじさん、そういう人なんだ。いや、その面倒だからこっち来て、さっさと終わらせるから、うん、終わったならさっさと出てってほしいんだけど。あの、君の名前は？さゆきだけど。残り2枚か。カードは残り2枚。慎重に使わないと。おお？それを私にですか？ダメかな。いえ、こちらにどうぞ。お願いいたします。よろしく。それじゃあ始めますね。おじさま、私のこと忘れないでくださいね。さて、カードは最後の1枚。名前は？アヤナです。よし、行くぞ、アヤナ。はい、コーチ。これ、欲しいか？そのカード、欲しいです。もっと大きい声で！です。なら、二人きりで秘密の特訓だ。はい、コーチ。コーチ、もっと個人特訓お願いしていいですか？じゃあね。うん、バイバイ。この電車は JK 地下線。次は終点。生ハメ、生ハメ。ん？おじさん、今は帰り？
おじさんさ、あのカードにかなりお金使ったんでしょ？ん？なんなら不足分ここで受け取ってく？え？JK に痴漢プレイしてみたいでしょ？電車で一緒になったらまたしよっか。お疲れ様でした。はあ、今日も夜勤疲れた。はあ、うん、もしあらわが見えるのか。おお、電波っ子かな。わらわの窮地を察するドル、そしてわらわに気づく潜在能力の高さ、見つけた。来るがよい、アルフヘルムへ。そんな大声で。オンズーム。うわー。慌てるでない。わらわを好きなように抱いてはらませてくれ、ユイチよ。わらわの他にも主様の精液を欲しがっているエルフはたくさんおるでの。クッククッ。そうだった、あの子に何かされて。救世主様、お願いします。どうかあなたの精液をお恵みください。昨日は散々絞られたな。水浴びでもしないともうベッタベタで。はあ、女の声。バカ者！敵対関係にある我らの村に留めることなどできるわ。そうは言ってもな、俺から離れてくんないんだよ。長老なる、お願いです。私イブリンは、今回は特別超法規的措置じゃぞ。結界を開きやがれ。人間のオスをよこせ。しらー、結界だ。あら、今夜最も闇が深くなる。一人でここへ来い。もし一人で来なければ村を滅ぼす。救世主様一人でダークエルフと。こんな争いにお主を巻き込むつもりはなかったんじゃが。これは憶測なんですが、ダークエルフさんも私たちエルフと同じ神樹の力により生まれた存在です。神樹の力が衰え、私たちに肉欲が戻った今、救世主様のおちんちんにはかなわないと思います。確かに弱点といえばそれしか思いつかんな。本気で言ってます、それ。もちろんじゃ。いいこと思いつきました。これは花の蜜で作ったお薬。そうね、人間の言葉を使うと媚薬かしら。いい、ダークエルフさんたちもきっと。よう、ちゃんと一人で来たみてえだな。度胸があるのね。お前が欲しい。ま、私の国もエルフ同様絶滅の危機に瀕している。お前の子種が必要なのだ。断るなんて言ったら。からずくでも連れてくぜ。始めろエルダ。おい、見たかよミズリ、こいつ女みたいな声出して言ってたぜ。大したことねえな。一か八か。二人続けて行かせちゃうなんて見直しちゃったわ。絶望にも似た最高の快楽をあげるわ。まさか三人がかりでダメだったとは。よくも恥ずかしめてくれたな。
人間め、暴れるな。してくれよ。ここ何もなくて退屈なんだよ。ダメだ。どう出るか。エルダなら簡単には返せねえよ。大事な捕虜じゃからな。卑劣なエルフめ。ならば勝負をしろ。勝負？そこの救世主を我らと貴様らのどちらが満足させられるか、真っ向勝負の一騎打ちだ。なるほどな。村で一番の美女を出せ。こちらは私が相手をしよう。ほう、このわらわに交尾対決を申し込むとはの。じゃが本気を出させてもらうぞ。それではわらわから先にさせてもらおう。ではこちらも攻勢に出るとしよう。でも今回のことで和平協定が結ばれ、ダークエルフたちが村に引っ越してきた。ちょ、全員うちに住む？これからのハーレム生活に不安が募るばかりだ。